かけは、まあ、私がその、伝授していただいた方の、まあ、ブログをたまたまなんかこう導かれて、そのブログを見てね、はい、見て、うん、あ、これあの必要、受けよう、UE のその学んで大変だったことですか、はないですね、なかった、なんか全てがなんか、うん、ワクワクして、ま、魔法を魔法を使えるようになっちゃったみたい、そんな感じでしたね、うん、UE というのは、まあ、アルティメットエナジェティクスの、まあ、略で究極のエネルギー学という、まあ、意味を持つんですけれども、その、まあ、宇宙のエネルギーなんですよね。エネルギーを、まあ、使って結局はそのなんだろう、ネガティブ感情、ね、であったりとか、それからブロックですよね、メンタルブロック、とらわれであったり、制限であったり、そういったものを、ブロックをこうきれいにしていく、こう感情をきれいにしていく、ネガティブ感情をきれいにしていく、でトラウマだったり過去のトラウマだったりっていうものをこうきれいにしていく、でそういったものがまあ主なものですね。でそれからそれだけに限らず、その願望実現であったり、ね、こう自分のやりたいことに向かって、その何て言うのかな、一歩踏み出せないっていうところがこう一歩踏み出せるようになったり、こう現実がどんどん自分の望む方向に変わっていく、そういった、ものに使える。でもそれだけに限らず、まあ、あらゆるものに使えますね、ユイはね、はい、うん、あらゆるものの、その浄化であったりとか、うん、例えばその欲しい、こんなエネルギーが欲しいなと思ったら、それをもうオーダーするだけなんですよね。難しいものが何もいらない。結局は、どこかそのカフェに行ってコーヒーくださいっていうようなのと同じような感じで使うエネルギーなんですよね。そのなんていうのかな、こうブロックだったり、そのトラウマのその深さによって、エネルギーを流して、まあ、いく時間だったり回数だったりっていうのはやっぱり人それぞれ、まあ、違ってくるんですけれども、そうですね、こうネガティブな感情があったりトラウマがあったりして、こう苦しいその状態からなんていうのかな、こう変化が感じられるのが、まあ、1回 の、 そのエネルギー流すのはだいたい3分ぐらいなんですよね、はい、はい、そうするとそのエネルギーを流す前はこうものすごく苦しくて、こう制限があって無理って思っていたものが、例えばその3分後、例えばこうエネルギーを流した後だと、その苦しい、今まで苦しかったのがあれっていうような感じで楽になっていたりとか、何に悩んでたんだろうっていうような感覚になったりするんですよね、うん、でそのエネルギーを流す前と流した後っていうのが、その思考が変わるわけですよ、うん、思考が変わるっていうのがすごくこう大きいですよね、はい、これは本当になんかだから体験していただいた方が一番いいなと思うんですけれど、うん、
こんなものがね、こう世の中にあって、使わないのが損ぐらいの感じね。はい。あとはその人によってお悩みはこう千差万別だし、うん、そのお悩みの深さも違えば、うん、なので本当に様々なケースがあるんですよね。うつ、ん、の方もいらっしゃるし、うん、はい。で、まあ、その方によってこう違いはあっても、大体その例えば1時間2時間、まあ、1回のそのセッションで、うん、こう変化は感じていただけると思います。今までだとそのただエネルギーを流す、まあ、他 の、 その例えばこうエネルギーのこうヒーリングツールを使っても、そこまでその早くこう思考までが変化するっていうのは私自身がその体験したことがなかったので、その早いっていうのがものすごくこうなんていうのかな、特徴としてあります。まあ、セッションではその、まあ、いらしてくださったり、もしくはその Zoom でも今やってますけど、で、まあ、お悩みをこう伺って、まあ、リーディングが必要な時は潜在意識に何が入ってるかっていうのは、まあ、リーディングさせていただきながら、何がその問題の根本源になっているのかっていうのを見せていただいて、そこに優位を使って、まあ、エネルギーを流していくというか、まあ、ブロックを外していく感じですね。はい。対面であれば、うん、まあ、体に流す感じで、あとはズームであれば、うん、まあ、遠隔でもできるわけですね。だからどこにいても別に効果としてはまあ変わらない。うん。